一つはギリシャのゾイ・サビゼラさんの本についてですね、皆さんにはこういうのが言ってると、あ、言ってないんだ、これ僕は、混乱すると思って、はい、これですね、一例だけのスキャンしてきました、ゾイ・サビナさんが去年出したラフカディオ・ハーについての、まあ、捧げる本です。2014年。ただこれ問題は、和訳私もやったんですけども、メールが断続的に来て収集がつかない、本人も収集がついてないで、くと絵とか合ってなかったりします。で、本人も分かってなくて本ができたという。で、基本的にはジャポニスムですね、フランスで、19世紀の後半から起きたジャポニスムの流れの中が、ジャポニスムが今ギリシャでゾイ・サビゼラさんにあって、そのジャポニスムの中で彼女は俳句を作っているということが、まあ明確。これはもう皆さんに配ったのが、トンボ、チョウチョ、ギジ、日の丸、あの石庭、枯れ潜水ですね、日本趣味の中に、まあ、でこれはそれまでのギリシャ的な伝統、これは私はほとんど知りませんけれども、古典から現代、これもギリシャの、文化、詩の歴史、ありますけど、その中で新しいものを求めているということ。和訳は大変困りまして、ここに皆さんに配っているのは、まあ、松江ですね。和訳はこれ私が作ったんだと思いますが、そこに松江、道の石に石、風を引き止めると、ちょっと見づらいですね、まあ、これとこの絵がどこまでマッチしているか、ギリシャ語は私は分かりません。分かる方いればもう助けてほしい。たくさん言葉が出てきますけれども、これラクアビオハンに捧げたあれですね。英語は There at 松江 The rocks in the blossom garden、Hold back the wind ということですけれども、この英語が果たしていいかどうか、このあたりも実はギリシャの人は、いまいち分かってないという。英語がまあある種の共通性、共通語になってるんだけど、その英語がどこまでまともな英語なのか、あるいは詩として優れてるのか、これがこのチェックが ないままに、実は英語が共通語として広がってしまってる。これも世界俳句を編集するときに非常に困ることですね。本になってしまったんですね、これが。で、そのネイティブチェックの必要というのを感じてないという人がいるということですね。まあ、事態はとにかくこうやって現実が生まれてしまってるのでっていうことです。ゾイ・サビナさんは、まあ、非常に美人でお金持ちで暇もあるようですので、この、このスペイン語の、句集も去年お出しになりました。ラカーサーという、これはまあ家という題の、スペイン語の訳の、俳句ですね。これもどこまで本当に翻訳っていうのが、スペイン語訳が優れているのかいいのか、これもちょっと私は分かります。まあ、こういう版画ですかね、とのコラボっていうのも、これは海外の普及に多いものです。これが一つです。駆け足に行きます。モンゴルのフレルバータルさん、ウルジンフレルバータルさんの、去年3冊出た本ですね。去年じゃ今年です。3月にそのモンゴル俳句協会創立の時に出した本ですね。一つがこれは去年の秋に日本へ来て、ウリジン・フレルバーターさんはモンゴルへ帰って、あの精神を読んだそうですこれは面白いですね。やはりモンゴルと日本ってのは非常に近い部分、歴史的に非常に近い部分と、やはり気候風土、その後の歴史が違いますから、日本に来てモンゴルの環境に慣れてる人、まあ、フレルバータさんはいろんな国に行って、インドから帰国しても病気になったと言ってましたけど、日本から帰ってきても病が、今度は精神を病んだ。インドでは湿度に参って体をやられたそうですけども、フレルバータさんは日本から帰ってきてですね、モンゴルに、精神を病んだそうです。それの回復の記録がこの集、一つの集です。でもう一つは108つ、これは108の俳句、これはまあ日本人には108の煩悩、まあ、そういう108の、やはりチベット仏教を通したそういう仏教的な、108という数で多言語の句集ですね、もうキリル文字表記のモンゴル語、
英訳、それから次は何だっけ、あ、ロシア語訳、そして中国語訳、最後がこれハンガリ語だったかな。で、英訳ははっきり良くないです。これも実はあの和訳を、英語からの和訳を頼まれましたけども、英訳は良くないということでちょっと引き受けられませんでした。この多言語の句集があっても、その翻訳のクオリティの問題、これがものすごく、単に言葉がたくさんあって多言語で楽しいっていうんではやはりもう困る状況ですね。マルティン・インガル、ハイパブリケーション has many problems. Of course, always, all translations are not successful. It's the main reason. ですね。それから27の俳句、これはゴビ砂漠の蜃気楼を読んだ、ガンディブさん、これは、モンゴル語で、蜃気楼というですね。そして、第五尾砂漠の中の、まあ、幻の中でという副題がついています。これを皆さんに、次に、言っていただきましょう。私もこので、ここは皆さんに配った資料から、さらに今度は富川力道さんの訳、和訳チェックがついて、そして英語も、ポール・ロシターさんですね、日本にいるイギリス人の詩人の、エディットが入って、さらに良くなってます。日本語もあれですね、英語も良くなってます。フレル・バータルさんは何をこのゴビ砂漠の蜃気楼を読んだ本、ムンクイーン・ユセグという、モンゴル今年の3月の末に出た本ですけれども、蜃気楼、ゴビ砂漠での蜃気楼を読みながらさまざまなことをやってます。和訳を読みますと、大自然の古の蜃気楼今いずこ、大自然の古の蜃気楼今いずこ、読めるのはあと英語ですね、 Ancient Mirrors of が重なってます、これ間違いですね、 Ancient Mirrors of Great Nature Where is it now? これはモンゴルでも自然が、まあ、破壊されているということを読ん で昔の本当のこう生き生きとした蜃気楼はどこ行ったんだという嘆きになってますね。フレル・バータルさん、他にもこの、まあ、このモンゴルの自然の荒廃、荒れたということを読んでいる俳句があります。それから、ニューヨークが蜃気楼に、あるいはニューヨークで蜃気楼が見られる俳句がこの皆さんに配ったの中、資料の中の最初ですね。蜃気楼を夢見てニューヨークのツインタワー今も健在、蜃気楼を夢見てニューヨークのツインタワー今も健在、 Dreaming a mirrors the skyscrapers of New York as they always were ですね、これ Dreaming a mirrors the skyscrapers of New York as they always were、 これは、まあ、ニューヨークという、まあ、一種の資本主義現代社会の一つの中心、が結局のところ幻しか追ってないという、まあ、痛烈な文明批評ですね。最近の日本の地位化は時流についての、まあ、批判、カリカチュアと追従、適度の文明批評というのは日本の今地位化が欠けているような気がします。震災を煽に同情したり、実際震災を読んでも非常に浅い詩歌しか生まれてなかった、あるいはメディアのキャンペーンに載っただけの非常に薄っぺらものだったりします。これはなかなかニューヨークのツイッターが蜃気楼を夢見て、まあ、健在と言ってますけど、これはもう、イロニーであって健在ではないということですね。ウィルジフルルバルタさんはかなりだから幅の広い詩人だということが分かります。まあ、こういうところで、この2人目の方のモンゴルのですね、この俳句については、ちょっと
終えておきます。それから、皆さんにまた配ります。世界各国いろいろなところの本をコメントしなきゃいけない。次は南米ブラジルです。私もスペイン、ポルトガルはほとんどできませんけれども、多少類推で分かるところがありまして、これ皆さん回してください。南米のこのフランクリン・マランヘス、フランクリン・マガリアンエスという方ですね。この2つ、こっちは刺繍、こっちは苦繍です。で、こちらの方、ジャスト・モーメントという苦繍は、去年2014年アメリカのクリエイトスペースというところから出てます。ポルトガル語ではアペナス・ウ・モメントというフランクリン・マガリアンエスさんですね。これも句の数を絞って、コメントをいたしますが、必ずしも英訳が成功してないという感じがいたしますね。最初の句、Pencil and paper、 英語から読みますが、 Pencil and paper always appearing at the first as paparazzo、 ポルトガル語の Lapis e papel sempre a esperita do verso paparazzamente と、日本語、鉛筆と紙、詩をいつも見張っているパパラッチのように、まあ滑稽な、鉛筆と紙で、詩が生まれるのをパパラッチのようにこう見張ってるっていうのを非常に、まあ、コミカルに書いて作ってる俳句ですね。なんか英語の硬い感じが読んでみて音がペンシルペーパー always appearing at the birth as paparazzo、 かなりペンシル、ペーパー、パパラッツィオというピアリング、ピーという音を繰り返すのをかなりこれは狙っているような、ただこれはちょっとしつこいかなという現代、これはどうですかね、エリックさん。エリックどうですか、ピーが多すぎ、これは成功してますからね。まあまあ、はい。まあ頑張ってやってるんですけど、まだ英語の方がなんかいまいちという感じが、翻訳の難しさですかね、がしますね。で翻訳でと消えてしまうことがあって、まあ、英語ですと Blue skies not even, not even a cloud to hide a UFO、まあ、これもこの人はある種のユーモアが一貫してある俳句を書くんですけれども Blue skies not even a cloud to hide a UFO、最初の行が Blue skies、まあ、複数形ですけれども、これはまあ何層もの空があるっていう青空ということでしょう。でこれはセウデブリガデイロ年青 メーノスウマヌーベンパラセコンデールウムオブニという、まあ、下手なあの朗読しましたが、一行目は全然違うんですね。セウ、これは、まあ、例えばフランスのシエルとか、イタリアのシエロですか、あの空ですね、ラテン称呼の空です。でこれはまああのオブですね。ブリガデイロがこの英訳には出ていない。ブリガデイロはご存知の方いらっしゃいますね。私は英あの和訳では空将の空、空軍大将、空将の空、UFO を隠す雲一つさえないと、これは実はメールで尋ねましたけれども、空軍大将、空軍で一番偉い老人ですら飛べる青空というジョークなんだそうです。このスペインポルトガル語でこれが英訳には出ていないという、これ翻訳の問題ですね。もっとその原句の方がユーモアが入っているということですね。この翻訳の問題は我々は常に付きまといます。だからといって翻訳をしない、それを言い訳にですね、翻訳をしないという状況でもないということですね。駆け足になりました。次、はい。もう一つ、これフランスの、フランス俳協会が、まあ、このフランス俳協会ってフランス語、これはフランクフォームと言ってます。アソシアシオフランクフォーム大学と、フランスという国に限定しないで、フランクフォームってフランス語のという意味ですけれども、そういう協会が、こういう小さい俳句の句集をですね、俳句の本をここ数年ずっと出しています。そこで協作エレーヌ・ボアスさん、それからジャン・アントニーニさん、
ジャン・アントニーさんは初代フランス俳協会の会長さんです。今はまあボングというフランス俳協会の機関誌の編集をやっています。その人が、去年出したオクル・ド・ドノ・ゴフジュという、我らの喉のくぼみにという、まあ、句集。お二人女性の俳人エレーヌ・ボワッセ、それから男性の俳人ジャン・アントニーの共作ですね。これ単独よりもなんか面白い感じがしますね。皆さんにお配りした資料の最初、まあ、これユーモアと非常に苦い認識があるという、まあ、先進国特有と言っていいんで、先進国のある疲弊というものを感じますね。とユーモアですね。ルシランス・ドロート、パメム・ユヌ・カフネイ、ナピュ・ラタンド、ルシランス・ドロート、パメム・ユヌ・カフネイ、ナピュ・ラタンド。これ和訳しますと、他人の沈黙、一羽のカラスさえ損ないことできずと。他人自身が、他者自身が沈黙を保っている。それはカラスという、まあ、不吉であり攻撃的である鳥が損なうこともできない、まあ、達するって今タンドル今ありますよ、できないということで、まあ、なんていうんですかね、この先進国フランスの種の孤独感の深さを読んでいる感じですね。まあ、多少苦いかなりブラックユーモアを込めながら、次もですね、アンドハント、失礼しました、はい、ダンドルと違うことは必ず起きます、はい、失礼しました。アングランビートデフェル、アングランビートドゥダン、ルケルショアディ、どちらを選ぶっていうのが和訳に言いまして、後ろに大空虚、中に大空虚、どちらを選ぶ、どっちにしても大空虚、アングランビートがあるという、これも虚脱感ですね。デフェル、まあ、人間の後ろでしょうか。で、その中、人間存在そのものの中にも大空虚がある。どっちを選ぶかと、この2つの非常に厳しい、不毛な選択しかないということですね。ということですね。はい。まあ、先進国の悩みっていうのは、まあ、これ、まあ、こういうフランス語俳句を通しても、まあ、如実に感じられるという、一例かと思います。そして最後これ自分がやっちゃいます。私の俳句集ですけれども、未来の滝、最初はフューチャーウォーターファールっていうのは1999年にこれ事務経営者がやってるレッドムーンプレスというアメリカのバリ、アメリカから出ました。でこの再版がまあ出まして、次がまあ去年紹介したフランス語版がカスカッドフィチューが出ました。そして去年の暮れ、ルーマニア語、これは、ネクライアマリネイっていう、ネクライというと、ね、日本語ではネクライになっちゃいますけど、ネクライアマリネイっていう非常に立派な武道もやってる日本語学者が、日本文学者が日本語から訳してくれたんですね。これがまあ できて、私の句もこの、未来の滝百句が、まあ、日本語、英語、フランス語、ルーマニア語出てきました。アマリネさんの訳に関してはほとんど私よくわからないんですけれども、こういうふうにですね、産業を少しずつずらした翻訳の仕方をします。今俳句も3行とか1行とか、まあ、いろんな訳がありますけど、3行でもこういうふうに 1行目の次が2行目少しずらして、3行目またずらしてというこういうことですね。そしてこれアメリカのモダニズムから出たんでしょうか、行の始めは全て小文字ですね。これまた朗読テキストに使い回しをしますけれども、例えば最初の句、昼の奇跡へ夜たやた森のハリネズミ、昼の奇跡へ夜たやた森のハリネズミ、英語 Wandering into this noonday miracle a forest hedgehog、 フランス語 Vers le miracle du jour il titube le hérisson de la forêt、 ルーマニオインチキでもやりますが、メルジェレガニンドゥセスプレ
ミラコルルゼレイアリクルディンパデュレットということですね。まあ、俳句の翻訳、これそれぞれが、英語フランス語それなりにクオリティ、があって、でルーマニアに関して私はコメントできませんけれども、まあ、音もいいのかもしれません。ということで私のところは終わりにします。